相変わらずコロナウイルスは世界に影響を与えているね。とはいえ、ピーク時に比べるとだいぶ右肩下がりになってきたよな。やはりワクチンの効果は絶大だぜ。ワクチンのおかげでそもそも感染する確率も減ったし、重症化も防ぐことができているもんね。そうだね。現状、日本ではワクチンの3回目の接種が行われているし、来月からは60歳以上を限定とした4回目の接種が開始される予定となっているみたい。この調子でコロナ収束に向かっていってほしいな。みんなコロナを気にせず外出する日を待ち遠しく思っているだろうし、だってどうしても旅行なんかは控えることになっちゃうからね。ああ、やっぱり長く家にこもりきりじゃ息が詰まるからな。息抜きのための外出をストレスなく行えたら、それが一番だ。だが、右肩下がりとはいえ、引き続き感染には注意だぜ。ワクチンを接種していても油断は禁物だ。視聴者のみんなにも、健康第一で引き続き僕たちのチャンネルを応援してほしいもんね。うんうん。さて、そろそろ本題に入ろうか。今回はスウェーデンのサーブ社がグリペン戦闘機の、新型をリリース中であることについて、詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。2020年2月、北欧スウェーデンのサーブ社が手掛けるグリペン JAS-39EF 戦闘機が、フィンランド空軍の実施する次期戦闘機計画、HX ファイタープログラムに参加し採用を狙っているみたいだね。HX ファイタープログラムってどんな計画なの？簡単に説明すると、このフィンランド空軍が実施中の、HX ファイタープログラムは、現行機であるアメリカ製の、FA-18CD を更新する機体選定を目的に行われているもので、順調にいけば2021年中に決定する見込みだよ。ここに送り込まれたサーブグリペン JAS-39EF 戦闘機は、軽量小型単発のマルチロール戦闘機として初期型のタンザ A 型が、1988年に初飛行したものなんだけど、その最新バージョンとなっているね。ちなみに日本の航空自衛隊が運用中の F2 戦闘機の初飛行は1995年であり、これが2035年頃からの退役をめどに次期戦闘機開発を開始したことを考慮すれば、かなり長寿な戦闘機となりそうだぜ。より良いものを作ろうって思う向上心は大事だよね。グリペン戦闘機について詳しく教えて。グリペン JAS-39EF 戦闘機は、全長が単座 E 型が 15.2 メートル、複座 F 型が 15.9 メートル。全幅 8.6 メートル、全高 4.5 メートル、最高速マッハ 2.0、航続距離約2500キロと公表されているよ。初期の頃の AB 及び CD 型よりも全長全幅ともに若干サイズアップはしているものの、基本の小型マルチロール戦闘機というコンセプトは踏襲されており、E 型ではマッハ 1.2 の超音速巡航も可能となったんだ。機体そのものが小型であるために、絶対的な兵装の搭載量は、新型の EF 型でも最大で64,500キロほどに止まるが、喧嘩用のハードポイントは10箇所まで拡張されており幅広い用途に対応しているぜ。またグリペン JAS-39EF 戦闘機で特筆すべきは、フィンランド空軍の要件を満たすために導入された電子戦向けの機能、アレクシスを新たに実装することが可能となっている点だろうな。アレクシスって？この電子戦システムアレクシスは、小型軽量なエア発射タイプのおとりミサイルとジャマーポッドにて構成されており、友軍機を敵のレーダーセンサー類から保護し生存性を飛躍的に向上させるとされているね。サーブ社では最新のグリペン JAS-39EF 戦闘機用にこの電子戦システムアレクシスを実用化しているんだけど、同様の機能を旧型の CD 型にも搭載可能にするための準備も並行して実施中とされているよ。さてこうした要件を盛り込んだグリペン JAS-39EF 戦闘機だけど、フィンランド空軍での運用には同じくサーブ社が提供する早期警戒管制機の、グローバル IAAW シートのセット運用が前提となるんだ。早期警戒管制機グローバル IAAW シーは、ボンバルディア製のグローバル6000にサーブ社が、3次元レーダーを組み込むカスタマイズを施した機体であり、アラブ首長国連邦でもすでに採用されているものだね。フィンランド空軍の HX ファイタープログラムでは、遅くともこの2021年中にグリペン JAS-39EF 戦闘機と、グローバル IAAW シー早期警戒管制機の導入可否の、判断を下す予定で検討が行われているんだって。グリペン JAS-39EF 戦闘機についてサーブ社の地元であるスウェーデンでは、タンザの E 型のミ60機の導入を2013年に決定しており、2018年からの調達が始められている状態にあるよ。
また複座の F 型は2021年1月時点ではブラジル軍での採用にとどまるため、フィンランド空軍の HX ファイタープログラムの欠陥艦によって2カ国目の採用となる可能性が高いな。そもそも初期型のグリペン JAS-39EF 戦闘機から最新型のグリペン JAS-39EF 戦闘機に至るまで、同機は機体前方にカナード翼を持つエンデ型のデザイン造形を継続しているぜ。一般的にカナード翼を持つエンデ型の戦闘機は、昨今必須の要件になりつつあるステルス性の実現には不向きとされているんだけど、CB 型に比べ最新型の EF 型では飛躍的にレーダー反射断面積を減少させているんだ。ステルス性においても改良を重ねているってわけだね。こうしたステルス面での近代化への対応は、機体そのものの生存性の向上には大きく寄与しているんだけど、その反面コスト面では優位性が失われることにもなるため、サーブ社は CB 型の生産も継続する方向なんだって。確かにステルス性が向上することは、機体が撃墜されることを防ぐことに直結するもんね。今の時代、いかに安く良いものを作るかっていうコストを考えた運用も重要だし。これは前述の電子戦システムアレクシスへの対応も含め、CB 型を運用中の軍に対するアフターケアでもあり、レーダーアビオニクスも同様にアップグレード対応が打ち出されているよ。さらにサーブ社ではこれら一連の CB 型の心臓や遠心対応だけでなく、運用する軍国の要望によっては自社が保有する余剰機のリースによる貸与や、譲渡にも応じる方針を表明しているんだ。こうした柔軟な対応は、小国であるスウェーデンとサーブ社ならではの、官民一体となった戦略の賜物と言えそうだけど、戦闘機開発の集約化が進む現在においては、その行方が大いに注目されるものとなっているよ。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録、よろしくね。今日も雑学行ってみよう。待ってました。今日は高齢者のことをシルバーと呼ぶようになった由来について解説するよ。高齢者を呼ぶときに、シルバーという言葉を使うときがあるよね。シルバーシート、シルバー人材センター、シルバー料金、シルバーホームなど、高齢者を意味する言葉は多いけど、そもそもなぜ高齢者をシルバーと呼ぶか知ってるかな？高齢者といえば白髪が生えているイメージからシルバーという言葉が使われていると思われがちだけど、実は全く関係がないんだよ。白髪は高齢者だけに生えるものではないし、人によっては髪の毛が生えていない人もいるよね。それじゃあシルバーという英語に高齢者という意味があるのかというと、英語のシルバーには老人という意味は含まれていないんだ。実はシルバーという言葉は和製英語であり、たまたま使われるようになったものが、偶然にも浸透して普及していったという過程があるんだ。それじゃあ早速、シルバーという言葉が高齢者という意味になった由来について紹介していくよ。シルバーという言葉が使われるようになったのは、まだ JR が国鉄だった時代に遡るよ。国鉄では1973年9月15日の敬老の日に、高齢者や体が不自由な人のための優先席を設けたんだ。そして優先席を設ける際に、普通席と区別しやすいように、優先席の色を違う色にしようと考えられたんだ。しかし、優先席の色を検討するための時間がなかったことから、偶然にも国鉄の工場に在庫として余っていた新幹線の座席カバーを使うことになったんだ。この座席カバーの色がシルバーだったことが由来となり、その後、高齢の方などが座る優先席のことをシルバーシートと呼ぶようになったんだよ。国鉄としてはシルバーイコール高齢者という意味を定着させるつもりは本来なかったけど、偶然にもシルバーシートから派生し、高齢者全体をシルバー世代と呼ぶようになったんだ。高齢者イコール白髪というイメージもあり、シルバーという色が高齢者を連想させるのにぴったりだったのも、ここまで意味を定着させた一因なのかもしれないね。日本には、高齢者を意味する言葉が老人お年寄りシルバーシニアのようにたくさんあるよね。それぞれの言葉がどれぐらいの年齢を意味するのかが気にならない？それぞれについて調べてみたところ何歳からシルバーといった明確な定義はないことがわかったよ。しかし、老人お年寄り高齢者シルバーシニアなどの呼び名から連想する年齢にはそれぞれ違いがあるようだよ。この中ではシニアが一番若く、65歳以上になるとシニアという言葉を使うという人が多いみたいだよ。逆に最も年齢が高いイメージがあるのは老人で、老人は75歳以上を連想するという人が多いみたい。以上が、高齢者のことをシルバーと呼ぶようになった由来やその理由についてだよ。最後まで見てくれてありがとう。ありがとう。